はい、こんにちは、梅野です。本日は秋の花がちょっと咲き始めましたので、秋のお花を撮っていきたいと思います。はい、1枚目は彼岸花を撮っていきましょう。ここにちょっとこの木漏れ日が当たって彼岸花がありますので、ここを撮っていきます。でピントを合わせるのはこっちの1本だけある彼岸花にピントを合わせていくんですけれども、手前にちょっと塊の彼岸花がありますので、これを前ボケに使って撮っていきます。なのでこちらの方に回ってきて、でしゃがむと彼岸花がこうありまして、でその空いているスペースのところにピントを合わせた彼岸花がありますので、ここからちょっとローアングル気味で撮っていきます。はい、カメラの設定していきます。手前の彼岸花はボケさせたいんですけれども、奥の彼岸花はちゃんとピントを合わせたいので F 値や5にちょっと絞って撮っていきます。シャッタースピードは500分の1秒出てますので、ISO感度は100で OK です。で赤の色が飛ばないようにと光が当たってますので、赤色がちょっと白っぽくならないように速攻モードはハイライト重点速攻を使って撮っていきましょう。はい、撮った写真がこんな感じになります。構図はシンプルに3分割を使いまして、前ボケの彼岸花で画面の左側と下側を埋めて、空いている右上のスペースにピントを合わせた彼岸花を持ってきました。F 値は5に絞って撮ったんですけれども、手前の方はボケまして、ピントを合わせた彼岸花にはしっかりとピントが合っています。ハイライト重点速攻を使ったことで赤色がこう潰れてませんし、白っぽくもなっていません。で背景のところは暗くなりまして、黒と赤の対比でよりこの赤の美しさというか深さを出すことができたと思います。それでは次撮っていきましょう。はい、次はちょっと少ないんですけれども、コスモスがもう咲いてましたので一応撮っていきたいと思います。狙っていくコスモスがここのコスモスを撮っていきます。で他にあんまり咲いてないので一輪だけ狙っていきます。ちょっとこうローアングルから構えて縦構図で切り取って撮っていきます。で背景に木の枝があると思うんですけれども、木の枝があってその真ん中ら辺に青空が見える、隙間がありますので、その隙間にこのコスモスを置くような感じで撮っていきます。そうすることでコスモスの周りは緑色で、コスモスの後ろは青色で、コスモスはピンク色、そういう感じの色の構成で撮ってみたいと思います。はい、カメラを設定していきます。ここは F 値 3.2 に設定して、コスモス以外の部分はもうだいたいボケさせて撮っていきます。背景の枝も色の要素として使いたいので、背景も手前も、しっかりボケる 3.2 に設定しました。シャッタースピードは1000分の1秒出てますので ISO 感度100で OK です。でここも、コスモスは明るく、手前の部分は暗くで、背景の色の要素として使いたいところは、しっかり色を出したいのでハイライト重点速攻を使って撮っていきます。はい、撮った写真がこんな感じになります。すごいシンプルな写真になったと思うんですけれども、狙った通り F 値を下げて他をボケさせたことで、背景のところは緑のところにポカンと開いた青空の部分、そこにコスモスを配置して撮りました。そうすることでいろんな色彩が出てくるのと、緑一色の中の青のところにピントを合わせたコスモスを置いてますので、目線誘導の意味合いもあるかと思います。で左上のところにコスモスで、右下につぼみかな、あれはつぼみのところがなんかこう曲線でいい感じに向かって生えてくれてますので、なんていうかな、ストーリー性というか、先に咲いたコスモスとこれから咲くコスモスと合わせて撮ってみました。そしたら次撮っていきましょう。はい、次ここ撮っていきましょう。夏場に実ったこの木の実かなが落ちてますので、
で他が影になってて、ここだけに木漏れ日が当たってて綺麗なので、ここを撮っていきます。でこのまま撮ってしまうとなんかもう普通の写真になってしまうので、ここはもう極端なハイアングルに変えまして、真上から撮っていきます。画面の右上にこの撮りたいところを配置して、で画面の左下の方はこの暗くして対比を作って、対角線になるような感じで撮っていきます。はい、カメラの設定していきます。背景はもう地面なので、縁は5に絞って撮りたいもののこの解像感を上げて撮っていきます。シャッタースピードは1600分の1秒出てますので、ISO感度は100で OK です。で明暗差をちょっと極端に出したいので、速攻モードはハイライト重点速攻に設定しまして、露出をマイナス 0.7 に設定して撮っていきましょう。はい、撮れた写真がこんな感じになります。夏場に実ってた木の実が秋になって地面に落ちまして、その中でも緑色とちょっと茶色に変色したやつと混じってて、で光が当たってますので綺麗かなと思って撮ってみました。で画面の右上のところを明るいゾーンにしまして、画面の左下の方を暗くしました。で左上から右下にかけての対角線みたいな感じのイメージで撮っています。で他を暗くして一部だけに木漏れ日が当たっていますので、ちょっと切ない雰囲気というか、そういうのを出せたんじゃないかなと思います。はい、次はここのお花を撮っていきましょう。で僕の写真ってちょっと暗い写真ばっかりになりがちなので、ちょっと今回は明るい感じの雰囲気で撮ってみたいと思います。で今あそこに人が歩いてますので、あれをボケさせて入れつつ、ここのお花を撮っていきたいと思います。ちょっと離れてきて、でこの辺から狙って、でお花がぴょろっと生えてますけども、あれを画面の左側に入れて、右側はこの通路とさっき歩いてた方の背中を入れて撮ってみたいと思います。はい、カメラの設定していきます。被写体にはしっかりとピントを合わせて、背景はボケすぎないぐらいにボケさせたいので F 値 6.3 に設定しました。シャッタースピードは400分の1秒出てますので ISO感度100で OK です。で明るく撮っていきたいので、速攻モードはマルチパターン速攻、露出はプラマイ0に設定して撮っていきましょう。はい、撮れた写真がこんな感じになります。左側の方からこの撮りたかったお花が生えてきまして、3分割の左上の交差点付近に色のついているピンクのお花の部分を持ってきました。で右側は横の通路と歩いてた女性の方の背中をボケさせて入れてみました。普段あんまりこんな写真を撮らないんですけれども、明るい写真を撮るのがちょっと苦手なので、なんかいまいちな写真になってますけども、一応いろんなパターンということで明るい写真を撮ってみました。それでは次撮っていきましょう。はい、最後はこのあぜ道みたいなところにポツンと咲いてるユリかな、なんかユリっぽいのが咲いてますので、これを撮っていきます。1本はまっすぐピンと生えてて、下の方は曲線を描いて垂れてますので、2つそれぞれ違う顔があっていいかなと思って選んでみました。でちょっと離れて、で手前の方に来るとこのコスモスの影になっている部分がありますので、画面の下の方にはこの影を入れて撮っていきます。でカメラはもうローアングルに構えて、この影を入れつつ、この通路とお花と青空と入れて撮っていきます。手前に影を入れてあげることで明るいところに目線誘導させることができますので、全部が明るい写真よりはちょっとこの影を入れてあげた方がいいかなと思ったので、これで撮っていきます。はい、カメラを設定していきます。
前ボケと後ろのボケと使いたいので F 値は4に設定しました。シャッタースピードは1250分の1秒出てますので ISO 感度は100で OK です。でここは明るい雰囲気で撮っていきたいので速攻モードはマルチパターン速攻、露出はプラマイ0で撮っていきましょう。はい、撮れた写真がこんな感じになります。ローアングルから構えましてこのあぜ道の感じとその途中に生えているユリっぽいお花を撮ってみました。で手前のところは黒い影の部分を入れましたので下の方じゃなくてもうピンクのお花の方に自然と視線誘導がいくと思います。であぜ道のこの、奥行きの感じと青空と、いろんな色も入りましたので、いいかなという写真になりました。で例えばですねこの手前の黒い影を入れなかった場合の写真がこっちになります。これはこれで道の雰囲気が入るんでいいんですけど、こっちの影がある方に比べるとちょっと目線誘導させる力が弱いかなと思ったので今回は黒い影を入れて撮ってみました。はい、本日はちょっと一足早いんですけれども秋のお花を撮りに来ておりました。コスモスとか、あと名前が分かんないですけど秋のお花がありましたのでそういうのを撮っていきました。まだまだこれから、コスモスであったりとかあとススキとか、いろいろ楽しめるものが出てくると思いますのでまたそちらの方も撮っていきたいと思います。それでは今日はこの辺で帰りたいと思います。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。